ちの子隅っこ。飼い主さんのうちやったよ。お散歩してよ、その間。うん、でしょうね。行っちゃうかな。この前入らんかったっけ？行った行った行った濡れた。濡れた、キリ。濡れちゃったよ。これもずぶ濡れになるつもりかしら。中には入らなかった。足までの。行こうとしてません？これ。ねえ、行こうとしてません？暑いのかな、あなたは今。なんですけど、この方向に飛んでいきやすいので、ちょっとこう。
ちゃうの？